で、これ多分初公開かな、はい、初公開、あの友達のグローブです。ファーストミット大きいに越したことないなって思ってるんで。うーん、草野球ワンチャンネル、はい、今日はアツさんとコラボさせてもらったんですが、アツさんお疲れ様です。です。今日はちょっとグローブ紹介をお願いします。最近守備も頑張ってるということで、グローブどういう感じで使ってるのか見せてください。ワンチャンネル。一つ目、スミレスポーツの週シリーズ内野手を前もワンチャンさんの動画で紹介したやつなんですけど、はいはい、まあ2年経つとこんな感じで。そうですね。前もうちょい赤っぽかった。やっぱあの汗ますね、ちょっとね。パカパカお願いします。まあこうでもこうでも。はい、使えますよっていう状態ですね、今。公式用ですか？公式用です。だから今のところ一番いい状態じゃないですか。うんうん、なんか前もうちょい硬かったですね。そうですね、1年ぐらい前は。前は多分こうしか動かなかったです。うんうんうん、でもこう握れるようになったりとか。これあれですか、今一軍グラブですか？まあこれちょっと今休憩中って感じですかね。まあこれいいのは分かってるんで、このいい状態のままちょっと置いとこうかな。シーズン始まったら使い出すかなっていう感じです。赤と黒ですね。黒、ほんで折り返しハーフか。でまあセパレートバック、山田テストっぽいウェブで、これが売り出した時にあの流行りを全部詰め込んだって言ってました。店長が。へえ、ドナイヤだけじゃないんですね、そのウェブは。あ、これ作れますからね。ありがとうございます。はい、ハイサイズ。じゃあ2つ目、今一番練習とか軟式の試合とかで一番使ってるのはこれですね、ローリングス。お、これ軟式用ですか？これ軟式用です。配色は、まあ、白とブラックですね。ホワイトブラック、ホワイトブラックで金ですかね、これ。キャメル、これキャメルですね。キャメルのステッチ、紐もキャメル、はい、はみ出しとかも。わー、これアメリカンな配色ですね。そうですね、見た感じで、あ、かっちょいなっつって。かっちょい、確かに。話してて、はい、一名様にプレゼント。いやいや、やばいやばいやばい。今使ってるから金入ってるのに。このはみ出しカットがかっこいいですね。そうですね、最近結構流行ってる、このローリングスのマークが入って、はい、かっこいい。軟式だけで、まあ、公式で練習するときもこれは使うんですけど、サイズ的にちょうどいいんで。最近でもそのオープン戦とかでショート守ったりしてますもんね、はい、そうですね。あれはなんでなんでしょうね。自主眼じゃないんですね。あれ主眼じゃないです。あ、主眼じゃないです。パカパカお願いします。パカパカ。若干大きめですね。 11.75 インチなんで深め、結構大きめです。深めで大きめ、はい。軟式の試合行くときにこれ1個だけ持ってっとったら、内野も外野もあのオープン戦とかやったらピッチャーもこれでいけるじゃないですか。はいはいはい。だからそういう意味で汎用性高いなと思って買いました。オールラウンドとして。オールラウンドですね。9900円でした。安い、スミレスポーツで。むちゃくちゃ安い、はい、ローリングそんなあるんですね。あります、9900円。はい、皆さんぜひ練習用とかでもありですね。全然ありです。ありがとうございます。よなご、はい、はい、じゃあ3つ目。これ多分初公開かな、はい、初公開。友達のグローブです。友人のグローブを、はい、まあ、アツさんが脅してもらってる。じゃあ水のプロですか？これ水プロです。黄色ですか？イエロー。とね、当時のライム。あ、ライム、うん、あのマー君とかの時。そう、はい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 、あれので流行ってましたね。紐がネイビーですね。わー、渋いですね。はい、ネイビーで、まあ、だいぶ焦ってるんですけどね、このネイビーってなんかグレーっぽくなるって言いますもんね、うん、焦ったら。で、このファーストバック。そうですね、ファーストバックの内野用っていう、はい、で、折り返しなし。そうですね。すごい、誰モデルなのこれ。これ誰モデルで作ったんやろ、わかんないです。クロスで、はい、はあの折り返しなしで結構こだわってそうな感じですよね。折り返しなしで、そうなんですよね。うん、なんかパカパカお願いします。よくわかんないです。これはまあ遊びですね。僕もちょっとこれ使いこなすあれはないんで、ちょっとちっちゃいですよ、サイズが。ああ、確かに。ちょっとちっちゃめですね。はい。ありがとうございます。はい。まごまご。はい、じゃあ4つ目。これは去年から使ってるキャッチャーミットですね、はい。スミレスポーツ。スミレスポーツ。新シリーズのオーダーです。わあ、かっこいい。これキャメルと、そうですね。何ですか、色。キャメルと、エンジ。エンジ、エンジをここに入れて、はい、で、鱗の赤、鱗の赤、ステッチ黄緑です。で、刺繍、ラベルも黄緑、ラベルも黄緑、赤縁の黄緑。アツさんといえば赤のイメージですね。そうですね。で、まあ、ここの刺繍はあのエンジで、早朝のチームが、チームカラーがエンジなんで。あー、はいはい。で、早朝が一番あのキャッチャーやることが多いんで、はい、で、まあ、早朝のチームカラーを意識して
作りました。パカパカお願いします。これ結構深めな感じですかね。深めのミットが好きなんで、浅いと自信ないんで取れないです。深めでしっかり、はい、深めでしっかりカチッと、はい、っていうイメージですね。ありがとうございます。かっこいいですね、はい、でもやっぱスミレスポーツさん、はい、やっぱいいっすよ。直刺繍だし、基本全部直刺繍。ラベルもあるんですけど、直刺繍のやつの方が多いですかね。人気なのかな。でもかっこいいですもんね、直刺繍、はい。まあ、これ2万5000円作れるんで安い、はい、めちゃくちゃ安い。公式ミットでミットで2万5000円でめっちゃ安いですよ、ね、安いっす。ヘタあるの早いとか。あ、ないっすね。1年軟式も公式もこれ使ったんですけど、ただただ良心的っていうだけです、はい、ただただ安いっす。安い、はい、パタが気に入ればいいと思います、はい。スミレスポーツさんぜひ行ってみてください。はい、はい、じゃあチャンネル最後ですね。これも去年の後半ぐらいからかな、まあ、去年の後半ぐらいから使ってるファースミットですね。めっちゃかっこいい。これグレーですか、白？グレーです。グレーとネイビーで赤。これはあのオーダーなんですけど、僕がオーダーしたやつじゃなくて、はい、あの店にあったサンプルのミットで、サンプルミット、はい、1000シリーズっていうのがあって、ミット専門の、はい、でそこの職人さんが辞めちゃって売れないよねってなって、じゃあサンプルいらないよねってなって、うん、あの安く譲っていただきました。ああ、なるほど。もう作れないから。そうです、シリーズ作れないから、はい、ま、幻の一品です。でもめっちゃ良さそうですね。めっちゃいいですよこれ。かっこいい。パカパカお願いします。こんな感じですね。これ大きさ的にはどうですか。まあやや大きめぐらいだと思うんですけど、パースミット大きいに越したことないなって思ってるんで。うーん、土手しっかりしててパカパカ系ですね、はい、そうですね。うちのチームメイトも人気ですね、この使い勝手いい感じ、はい、公式よ。公式です。じゃあハングでも、ハングでも使ってます。やっぱすごいな、こんな感じですね。品質丸、最高っすよこれ。ありがとうございます。はい、はい、チャンネル。今回はアツさんのまさかのグローブ紹介でした、はい、守備楽しい、はい、頑張ってください。アチュラミさんのチャンネルは概要欄に貼ってますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ではアツさん、ありがとうございました。ありがとうございました。サンキューワンチャンネル。